本当に色とりどりで綺麗かったです。ピンクとかもすごい可愛いなって感じました。およそ50品種1万株のアジサイが植えられている長居植物園のあじさい園では、毎年梅雨の時期に開催するあじさいフェアが始まりました。花は現在は4分咲き、見頃は来週後半以降の見込みで、今日も大勢の人が訪れていました。フェアは今月29日まで開かれます。ウェザーニューズによりますと、近畿地方ではこの数日のうちに梅雨入りする可能性があり、あさって頃は大雨の恐れもあるということです。